これはうまい。いただきます。乾杯。花です。乾杯。
よし、いただきます。いやー、めっちゃ楽しみだったな。食うのもありだな。おー、うまっ。あー、うめえ。あーあー、むっちゃくちゃうまい。うまい。おいしい。ああ、美味しかった。ああ、美味しかった。本当に美味しかった。ごちそうさんでした。ああ、美味しかった。それでは皆さん、おやすみなさい。
し、ありがとうございました。それでは皆さん、最後までご視聴ありがとうございました。おっとっと、それでは。最後までご視聴ありがとうございました。僕はこれから面白いとか癒されると思われるような動画をどんどん投稿をしていくので、まだの方はチャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。次回もお会いできたら幸いです。本当にありがとうございました。それではまた。